はい、皆さんこんにちは。ピアノ屋 .com の石山です。アトラスの FA60 というモデルですね。これは私ね、初めて見ましたよ。これね、グランド型譜面台の木目のぼかしが入ったタイプで、めっちゃこれ高級ピアノですね。アトラスの力作と言えるものかもしれません。これはね、当時高かったと思いますよ、このピアノね。グランド型譜面台の、ここがまあ垂直になってるグランドピアノと同じでしょ。で、ここが折りたためるこういう構造になっててですね。で、こういう、見てください、この模様。アトラスってね、結構こういうピアノ作っててね、これ FA60 ですよね。アトラスの FA60、10600022でしょ。ね、あ、なんとアグラフがついてますね。さすが最高級ピアノ、アグラフで、ここはアグラフ風の穴を通してないけど、一個一個左右にずれないように、あ、これ珍しいですね、こういう、ここ見えますか、こういう構造になってますね。ちゃんと溝をつけてあるという、溝をつけてあるのかな、まあ、こういう一個一個こう当ててありますよね、左右にずれないようにね。あ、コーン側も全部そうですね。これは珍しいですね、これは珍しいですね。へえ、こういう方式で作ってるんですね。で、ここにこうあって、まあ、手動式のトーンエスケープ、上から音が隙間が抜けてくるというね、この FA60 ですけど、これの一番小さなモデルがちょうどここにあるんですね。 FA10 というモデルですね。同じような塗装ですけど、ちっちゃいですね、これはね、ちっちゃいちっちゃいアトラス、これ FA10 ですけどね、まあ、これの大型版がここにあります。やっぱりでっかいですね、FA10。 今通風でちょっと歩きにくいのでちょっとびっくりしてますけどね。はい、ということで、なんかシールを貼った跡がありますね。ピアノ .com はね、いいとこだけ見せることはしません。いいところも良くないところも見た上で、まあ、入荷直後の状態です。これをピッカピカに綺麗にしてお届けする自信があるので見てもらおうと思ってますね。だから、まあ、シールの跡、こんなね取ればどうってことないんですけどね。で、蓋の上が、あ、また高級そうなこの木目、これは綺麗ですね。ほんとこれね、全部ね、まあ、吹き付けし直すんですけど、これは綺麗になりますよ、仕上がったら。木目がね、いい気を使ってますね、昔のピアノはね。さて、事前に音を聞いてないので、どんな音がするか今の今まで分かりません。このスリル感、すいません、楽しんでます。ちょっと聞いてください。おっと、重厚ですね。ズシーンときますね。日本のピアノ作りっていうのはアップライトやし、もう別に小型で音出たらええやんっていう、そういう考えじゃなくて、いかにグランドピアノに近づけようかという考え方で作ってますから、それはやっぱりすごいね。特に手作りのメーカーでしょ、アトラスって。当時の日本で4番目の大きなメーカー。ますけどね、なんかずっと弾いていたいような気持ちになるピアノですね。なんかね、木材の、まあ、どんなピアノも木材なんですけど、なんかこう弾いてるとね、木を弾いてるっていうか、木材が鳴ってるんだよなっていう、なんかそんな気持ちになるようなピアノです。不思議な感覚になりますね。まあ、あの、本当にアトラスがもう力を込めて、作ったピアノという、なんかそんな感じがしてね、もうアトラスの工場は今ないですけども、なんか当時の職人さんのなんか思いを感じることができるようなね、ピアノですよね。まあ、中古で出たのは私これ初めて見たので、もうこれ後にも先にもこれ最後でしょうね。もう二度と入らないと思います、このモデルは。はい、アトラスの FA60 のご紹介でした。それではさよなら。